震度1、Seismic intensity 1. 緊急地震速報。国後島付近、マグニチュード 3.5、最大震度1。第二報受信。信号。択捉島南東沖。深さ 10km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は択捉島120秒以南上。東沖、マグニチュード 5.0。第四報受信。信号。択捉島南東沖。深さ 30km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は120秒以上。第五報受信。信号。択捉島南東沖。深さ 30km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は120秒以上。震度0、根室。東京23区付近に S 波が到達します。5、4、3、2、1、到達。最大震度1の地震が発生しました。